はい、サバイバルゲームフィールドバレットさんの、提供によりまして紹介させていただきますダスエンポーというモデルですね。もう本当に一言で言うならば究極にリアルな電動ガンということになります。トリガーのキレが最高ですのでね、まず見てみましょうか。で装填がすごいです。このように装填してボルトがきちんとリリースボタンを押すと実銃のように完全に締まるということなんですね。まずセミオートからやってみます。ゴインホーすごいですね。このトリガーのキレが実弾と全く同じです。ほぼキレキレですね。電子トリガーよりはすごいかもしれません。ガス風呂のトリガー触ったことある人ならわかるかと思いますけれども、まさにそれと同じです。ですがこれ電動なんですね。次はフルで打ってみましょう。おお、すごい震える。おお、一気にいっちゃうのか。おお、さあこのように実銃と同じようなオートストップ機能もついてます。これでですね新しく、装填してボルトリリースを押すことによって本当に実銃と全く同じ操作ができるわけですね。こちらの製品ね量産化できればいいんですけども、すごく、楽しみですね。打っててすごく楽しいものだと思います。